の結びの一番は美人靴磨き職人さんと結ばれたい。しかし奪っちゃいますね。 SKE48 の問題児松村香織が暴走。ついには番組出入り禁止の事態に。何してんだよ。SKE48 のメンバーが東海地方の人たちとご縁で結ばれて、おむすびのように誰からも愛される存在を目指します。 SKE48 結びの一番。今回のロケのメンバーは誰でしょうか。はい、はい、私たち2人と、あとチーム E の伊田レオナちゃんと3人で来たわけなんですけど、はい、梅雨ってなるとね、はい、やっぱね、足元が汚れたりすると思うんですよ。これはそうよ。こんなで、こんな汚いね。汚い、ちょっと今投げるの。いやいやいや、これはおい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 、これはもう喧嘩ってことでいいんだな。なんだっけ、なんかさあったあった、こういうのでこういうのであって昭和のテレビで喧嘩になったこと。どうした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 、え、ちょっと砂が流して。おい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 、だけはもう SK の中の特別枠、マネージャーから何の NG も出ないっていう。ということですね。あのね、美人さんなのよ。これ松村香織の10倍綺麗な人が出てくる。本当にそんぐらいの綺麗な人だけど、ちょっと品がありすぎるかも。ああ、なるほど。こう言っちゃ当たりだけど。やっぱちょいブスの方がいいんだよね。見てて見てて見てて、それは本当に。そうだ、見事なちょいブスだからな。なんとかね、SKE というブランドでカバーしてるから。美人靴磨き職人と結ばれた。いいですね。年齢ちょっと聞いていってもいいですか。ちなみに17歳。17歳。18歳で。18歳。はい。簡単は17歳です。はい。今日本当は何歳。27です。10歳も違う。いやいいよね。時期は梅雨ということで、梅雨のジメジメした嫌な季節だからこそ、はいはい、足元から綺麗になるために、うん、はい、今回は話題の美人靴磨き職人。おー、美人さん楽しみ。いや、ね、そうでもなかったりするよきっと。そんなこと。そんな27歳だからって。なぜか敵意むき出し、最年長のカオタン。でも美人靴磨き職人さんと結ばれるためのおむすびはちゃんと作ってきました。じゃん、はい、五目おむすびです。旬のタケノコが、はい、はい、入ってます。旬のタケノコが入った五目おむすび、はい、ということで五目おむすびで結ばれたい3人は美人靴磨き職人さんがいるというお店に移動。あ、え、すごい、すごい。思わず声に出た。おしゃれな店内とは。え、めっちゃおしゃれじゃないですか。おしゃれだよ。おしゃれですね、これすごい。オーナーの佐藤と言います。佐藤さん、店長です。はい、こちらのイケメンは店長の佐藤岳さん。靴磨き専門店ガクプラスを2年前にオープン。名古屋でも数少ない注目の靴磨き専門店なんです。これいいですね、今日は美人靴磨き職人がいるっていう噂で、はい、はい、もううちのエースですね。でも、会いたい。じゃあ呼んでもらっていいですか。はい、楽しみ。ここから出てくる場合大丈夫ですか。わかりました。マナさん、マナちゃんって。マナさん、マナさん、ためるね。だいぶためるね、これ。あ、こんにちは。うわ、あ、美人じゃん。なるほど。今回の結ばれたい人、川村真奈さんは名古屋で唯一の女性靴磨き職人さん。さて、どんな人なんでしょうか。手で言ってるか。なぜ職人に。私、本読んでる時に、はい、あのイタリアのローマにいる靴磨き職人の話が書いてあって、うん、でその女性がもう生き方とかその仕事がすごいかっこよくて、うん、もうその時にあ、もうこれだって思ってしまって、私靴磨き職人になりたいんです、本当かなと思いながら、うん、すごい目が本気で、うん、この3人に靴磨きの極意をね、はい、
教えていただきたいと思うんですけれども、はい、いいですか。大丈夫です。お願いします。メンバーはここで着替えタイム、うん、とその間にどういうところがポイントになってきます。ポイントは靴磨きの、はい、まあ、技術もそうなんですけど、最初にいらっしゃった方にはまず緊張をほぐせるように。おお、どうするんですか。結構まあなんか冗談マジな話をしたりとか。冗談マジなの。冗談マジというか。つまり靴磨きのテクニック以外にも相手とのコミュニケーションをきちんと測ることが大事だということ。足元美人になるために美人のマナさんから学びます。まずは本気で磨いた靴を見せてもらいます。これあー綺麗、ピカピカ、すごい、エナメルみたい、長靴みたいな。すごい。なるほど、本来はここまでいくということですね。すごい。これ何やるんですか、最初って。最初はやっぱどれぐらい汚れてるかとか、まあ、こういう靴底が減っちゃってないかとか、そこまで、まあ、そういうのを見ていきます。今は全然大丈夫なので、はい、磨きにすぐ入っていきます。なるほど、はい、靴磨きをこのスキンケアとすごい工程が似ているので、スキンケアする感じでやってもらうとすごい分かりやすいと思います、はい、まずはブラシでゴシゴシ汚れ落とし、靴をきれいにします。もう目で見えるような結構大きなホコリとかがちょっとついてると思うんですけど、はい、それをこのこっち側のブラシをまず持ってもらって、払い落とすイメージでこういう感じで。あ、でもやってるイメージあるな。それで目で見えるようなホコリとか上に乗ってるものは全部これで。すみません、お母さんどこか出ますか。はい、大丈夫です。できた。その後はですね、汚れ落としをするんですけど、はい、元々の靴についちゃってる汚れとか昔のクリームとかを取る必要があるので、はい、3つの指使うので。指綺麗ですね。ありがとうございます。いいですね、トメさん。落としていくんですけど、靴染みになっちゃうと大変なので一番目立たないところから触っていくんですけど、一番目立たないここの内側のかかとの部分から、はい、からくるくるくるって感じで。あ、気持ちいいなこれ。これはでもやっぱ自分のだからいいですけど、人のお客様のやつをやるっていうことですからね、イメージで言うと。腕だってお金取るんですよ。そうなんですよ。続いてはクリームたっぷりベースメイク。手を使うんですけど素手なんですけど。あ、じゃあ川村さんも普段はもっと手黒いってことですか。手黒いんですけど、とってで皮にちゃんと染み込むと手にはもう使わない。すごい。不思議体験しましょうよ。どうかな。今日これぐらい、まず本当に少し米粒1つ分ぐらい。なんか新品だから。さっき言った一番目立たないところから、うん、くるくるって感じで。大事なポイントですね。はい、後ろからやんなきゃいけないんだ。押し込む感じで。これで皮が柔らかくなるんだ。柔らかくなるのと保湿されるので、傷とかが入りにくくなりますね。黒くなんなん。本当だ。全然指黒くない。すごい。手でなんてやると思ってなかった、ね。イケメンの人が指でこうちゃんと愛情までキュッキュッってやってるの嬉しいでしょ。すごい嬉しい。ねえ、アイドル。なんで嬉しいじゃん。誰が応援してんの？何？どういう人が応援してるの？松村さんと。おじさんが多いですけど。おじさん、普通のおじさんではないよね。もう何週間も回っちゃった人だよね。まあでも本当バツイチめっちゃ多いね。いやでもそういうことだよな。バツイチめっちゃ多いです。だから本当にもう恋愛対象とかじゃなくて、松村かおりっていう生き物を応援してあげたくなってんだろうね。なんですかね、うん、まあありがたいですけどね、うん、そういうことなんだろうな。今度は柔らかい布で靴を磨いていきます。ここにあのハンドラップって呼ばれる水が入って、ちょっと一緒にこれ使ってもらってあるんですけど、はいはい、水なんですかこれ。はい、この斜めにちょんって押してもらうとちょっと水がどうしたどうした。すごい出過ぎちゃいましたね。でそれを全体に広げるイメージで、はい、ああワックスだ、車のワックスでもこういうのをやりますね。スマホの画面タッチするぐらい、もう結構本当に 触るか触らないかぐらいでちょっとやってもらって。うわちょっと、本当にちょっと。これはどれぐらいが目安ですかね。どういうことですか。もうもう いいもうやめたい、もうやめたい時の発言ですね。何回ぐらいやるんですか大体。水つけてワックス、これは
本来はだいたい40回ぐらい。40? 普通全体をですね。違う、ここだけでですね。うわもうちょっともうついに松村が違うゾーンをやり本気出した。本気出しだ。どうですかこれは先生。もうちょっとあの何ですかね。ちょっと丁寧に。じゃあ本当にガサツだマジで。やってあげた方がいい。ガサツだからずっと。カオタンの本性がちょっと見えたところで終了。工程は同じでも差は出るようで。テカテカ。この3人のうちだとちなみに。誰が？ちょっとずるした。3人のうちじゃあ真ん中のやったー私がレオナの私が綺麗だよすごい綺麗に丁寧にやられてるのがすごい分かります。これはどこの工程が一番丁寧ってことなんですか。最後のワックスの最後のところワックスと水のところが、そうだ、さすが性格が出ますね。さあついに喜ばれタイムなんですけども、今回はズバリ街に行って街の人の靴を磨きましょう。なるほど、実際に実際に嘘でしょ、汚そう、ね、そこ首だお前は。えじゃあ文句ばかりのカオタンですが、靴磨きをさせてくれる人を探しに行ったのは SKE48 が広報大使を務めるエスカさん。ブラシでゴシゴシ汚れ落とし担当、クリームたっぷり保湿担当、靴積みぬりぬりピカピカ担当を決めて、まずは人探しから。革靴あちょっと革靴磨かせていただけませんか。ちょっとあすいません。あやっぱあの世代はさ親父狩りがあったからさ、やっぱエアーマックス狩りがあったからみんな怖いのよ。いただけませんか。ただなんですけどすごいピカピカにします。どうですか。どうですか。 SK48 って言うんですよ。本当にねこれ大変だからね。私ヒッチハイクで散々経験してるから私初めてこういうのするんですけど、いや全然止まってくれないからね本当。名古屋駅の方行きますか。す靴とか磨かせていただけませんか。よかったらいいですか。お時間どうですか。ありますあれ本当に、見つかったよ。誰チョイスしてる。誰チョイスしてるお前癖強すぎるだろお前。え大学生。あ本当ですか。はい、ファンかファンじゃないかちゃんと確認してください。えちなみに私たち3人のこと分かりますか。ごめんなさいちょっと。あ私たち3人のこと分かんないって。あじゃあファンじゃないですね。靴磨きに協力してくれるのは大学生の加藤智之さん。就職活動のために黒の革靴を購入したそうなんです。大学生。ところで忘れていませんか。靴磨きに必要なのはテクニックとコミュニケーション。軽快なトークで加藤さんの緊張をほぐしましょう。というわけで靴磨きスタート。まずはブラシでゴシゴシ汚れ落としのカオタンから。失礼します。汚れを落としたいと思います。彼女はいますか。いないです。どれぐらいいないんですか。ずっといないです。ないです。はい。そうなんだ。そうです。はい。じゃあ、はい。今日もだって靴磨き初めてですもんね。そうですね。はい。初めてです。初めて奪っちゃいますね。わかります。奪われます。信じらんねえな。ダメです。アイドルとは思えねえ。信じらんねえエロトーク。ねえ、そんな意味で言ってないですよ。違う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 。そんなこと言わないでしょ、二人だったら。言わないですよ。失礼しますね。これ何でしたっけ。これ今汚れ落としなんですけど、はい、この目立たないところからやってあげて。あ、そうでしたね。目立たないところからやらせて。まずはね。すごいすごい。うわすごい。はい、こんな感じで。続いてクリームたっぷりベースメイク担当サキポン。なんとね、そうよね。ああ見たことあります。手でいく。これでもちょっといいやつなんですよね。ちょっとずつで、はい。でも指でやるんですよこれ。知らなかった。知らなかった。失礼します。あ、ちゃんとね。何？見えないところ。私が失敗したからね。これ絶対忘れてた。いや忘れてないです。忘れてない。SK の曲は聴かないですか？これから聞こうと思います。お願い。ありがとうございます。レッスンと聴かないですか？聴いてくださいね本当に。え、この3人だったら誰がタイプですか。カオタンさん。え、やったー、イエーイ。なんかやだ、
嘘嘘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 最後は靴ずみぬりぬりピカピカ担当レオナ、ちょっと緊張する。本当にここからここですもん ね、 いいですね。頑張れ頑張って。一番疲れるからね。悩み事とかあるんですか今、悩み事ですか、はい、初対面の人に第一声を話しかけるのが結構勇気って。私もですね。そうだろう。すごいピカピカだ。本当だ。オッケー。来た。靴磨き終了。果たして出来栄えは？え、全然違う。素晴らしい。いや、全然違うんじゃない。先ほどか全然違う。俺半分しか終わってないじゃんって思ってますよね。ちょ思ってます。思ってますよね。めっちゃ思ってます。それはまたのこのお店に田村さん。田村さん、はい、今日この3人の中で一番頑張った良かったメンバーの方を選んでください。お願いします。お願いします。固定客になります。絶対。はい、さきぽんさん。やったー。意外、超意外の。なんでなんでなんで、すごい可愛らしくて。やったー。可愛いから。方にもすごいいろいろ質問されてたので、コミュニケーション、はい、私の作ったおむすびをぜひ受け取ってください。 ありがとうございます。ありがとうございました。仲良しです。顔がよ、顔が良ければいいと思うなよ。本当にひどい。さあということで物入れございます。もう一個ぐらいだろ。いやいや、まあまあ今回はね、まあそんななかったんです、逆に。なんでかというと、これがもうずっとベースに悪いことが起きてるんです。ああ、なんだ。作業中、もう少しやっぱ会話しながらやらないと黙々と作業やってるわけですよ。ああ、ね、で、さっきぽんなんか前半一言も喋ってないんですよ。喋ってなかったですね。これはもうあるまじきですよ。すいません、はい。でね、まあ、トータルセンス今回松村さん、はい、なんかさ、初めて奪っちゃいますみたいなこと言ったりして、ちょっと当番組にやっぱそぐわないから、はい、出禁です。はい、なるほど。松村さんの出禁を今回わかりました。わかりました。すいません。待って待って、もうほんと出れないじゃん。了解しました。ごめんなさい、出禁です。すいません。僕ら初めてです、 NG 出すの。吉村、仁義なき戦い勃発。この放送はアイアとご覧のスポンサーの提供でお送りします。でですね、 VTR にもありました、あの黒いクリームがなぜか手につかない、ね、あんなに真っ黒なやつが手につくと消えるっていう、ちょっと、というわけで問題児松村がクリームがつかない不思議体験を披露。じゃあ今からやります。やりますね。手につかない、まあ、本当はね、後ろの方からやるんだけどね。本当はここからやる、うん、そうだよね、ベッドリー、うん、これでさ手につかないなんてすごいことだよ。うん、そうだね。ちょっと待って、うん、えっと、あ、大丈夫。こんな感じ。どうなってる。あんまりつかない。汚ねえな。あんまりつかない。あんまりつかない。いや、めちゃくちゃついてんじゃん。ここ塗ってないとこもついてんじゃん、こことか。こっちも汚れちゃってんじゃん、ほら。巻き込まれて。だからもう、でもガサツだ。でも今日でもこれで終わりだから、松村さんと。そうだね。今日何してんだよ。綺麗にしようと思って。生ゴミだ。いいよな、もうやっても本当にバッチっていいだろう。ダメダメダメ。でも私も最後だと思って接しようと思って。そうだよね。一回もう一回やってみ。つけて、これちゃんと成功させよ。松村さん、これだっていいやつじゃなかったっけ。やるから。松村さん成功させて。ちゃんとやりますね、うん、じゃあ。これもうやんないといけないから。ちょ、松村さん。何やってんの松村さん。何やってんのよ。最悪だよ、得意。もう
あと早めに気づいて結構近づいて冗談しちゃった早めに気づいてなんか恥ずかしいから東海地方には様々な握りの達人がいる。今日の握り方、本日握り方を教えてくださるのはこの方です。イエス、高須クリニック高須クリニック名古屋院で院長しております高須美希也です。あの、はい、白衣とか着てる感じじゃないんですかね。 SKE のメンバーとお仕事って聞いたんで、はい、お仕事ですよね。お仕事ね、ちゃんとねサイリウム持ってきたんですよ。今日サイリウムの握り方ですよね。違います、はい、任せてください。あの3本持ち慣れてますから、これいけますよ。これすごい。お着替えいただいて改めて、はい、本日教えていただける握り方は、イエス、レーザーの握り方です。これはですね、あのシミを取るレーザーなんです。お、はい、すごい。まあ、お顔とか、はい、手の方とかにできたシミに対してパッパッパッて当てると、うん、はい、まあ、そこのシミがあの焼けてなくなるっていうレーザーなんですね、はい、すごい。で基本的に黒い色に反応するレーザーなんですね、うん、はい。まあ、例えばこれ透明な風船の中にいろんな色のものがあって、はい、まあ、黒い風船がありますよね。はい、入ってます。この黒い風船に当てるとこの黒い風船だけが割れるっていう現象が起きるんですね。はい、まあ、こんな感じで、はい、この人大きい音に弱いんです、すいません。普通に鉛筆を握るような感じ でこう当ててもらうとこう赤い光が出るんで、うんうん、いきますね。はい、あ、まあ、こう色が白く抜けてる。穴が開いたのかと思った。そうそうそう、これ穴はね開いてない。すごい、色だけ綺麗に抜けるんで、だからシミに効果があるんだよね。はい、行きます。お願いします。おお、眉毛すごいですね。これもうちょっとこうしてみると高須先生すごいおお、読めますよね。じゃん、私たちの初めての共同作業、せーの、イエス。この放送は田村遥香さんのアイアとなるちゃん何すると思う、ご覧のスポンサーの提供でお送りしました。そして正解はSKE48 チーム S の春田誠と二村遥です、キャベツの千切りは厚切りって言われちゃうんですけれども、おむすびはめちゃくちゃ上手に握りますよ、お米一粒一粒に愛情をたっぷり込めて握りたいと思ってます。よろしくお願いします。私に会いたくなったら携帯カードゲームパッションフォーユーをプレイしてね。ひとまず先に私に会えちゃいます。いろんな私の表情を見てね。